カンバラを聞こう。皆さんこんにちは。アンニョンハセヨ、ふうかです。さて今日はですね、ライブの皇帝イ・スンファンさんと賢い医師生活の OST を語るという回をお届けしていきます。まず最初ですね、ちょっと私の最近の話をいたしますと、今 YouTube のサムネをね大改修中なんですね。主に見えるラジオの方を改修しております。1月からこの番組を始めたので、そろそろね、このカンバラを聞こうも4ヶ月、 YouTuber 歴も4ヶ月になるんですが、4ヶ月やってくると大体傾向が見えてくるんですよね。で YouTube っていろいろ動画の傾向を分析してくれるツールがあるんですよ。クリック率といって、サムネイルを見た人のうち何%がクリックしてくれたかという指標があるんですが、これがね、歌動画に比べて、見えるラジオの動画っていうのはクリック率がちょっと低いっていうことが分かってきたんですね。で当初というか私は今でも主軸はポッドキャストに実は置いてるつもりで、ポッドキャストを聞いてくれた人がたまに YouTube も見てくれたらいいかなという感じで YouTube の方は始めたんですよ。なのであんまりちょっとサムネとか全然考えてなかったんですけど、でも意外と YouTube の検索からラジオ動画を見てくださっている方もいるっていうことが分かってきて、それならもっとね YouTube からもリスナーさんに来て楽しんでもらえるように工夫した方がいいかなと思ったんですね。でこの話をジョイジョイライフの収録の時にゆかさんに話してたら、なんと相方のゆかさんがねサムネイルのデザインをしてくれたんですよ。キャンバっていうサイトで、テンプレートがいろいろあって、でこれね YouTube のサムネイルだけじゃなくて、なんかインスタのストーリーのテンプレートとかインスタグラム用のサムネイルみたいな、そんなねテンプレートもいろいろあるんですよ。で基本無料なんですね、キャンバって。で有料でしか使えないアイテムとかもあるんですけど、もう無料の範囲だけでも文字のフォントとかめちゃくちゃたくさんあって、これねおすすめです。 YouTube やってない人でもなんかインスタのストーリー作ってみたいとか、リール動画でこう写真がパッパ切り替わるのを作ってみたいとかも、このキャンバの無料プランで全然できるんで、これぜひね見てみてください。で私はインスタグラムのリールもよく投稿しているんですけど、このサムネイルもねキャンバで作っております。あとですね、最近はチャンネルの多言語化に取り組むっていうことをやっていてですね、具体的には見えるラジオに字幕を入れ始めました。実は無音状態で YouTube を見てるっていう方も一定数いらっしゃるらしく、これラジオ動画だったとしても字幕を入れたらね、視覚情報だけで完結できるラジオ動画が作れるなと思って、字幕入れるの結構大変なんですけど、少しずつね字幕入りの動画もアップしております。で YouTube の場合は AI がある程度聞き取ってくれるので、それをね、修正してアップロードしてるんですけれども、結構ねその AI が聞き取る字幕は間違ってて、例えば試験に合格したの部分が降格したになってたりとかするんですよ。でも確かに合格と降格ってなんか音のこうイントネーションというか抑揚はほぼ一緒だし、点々がついてるかついてないかだけですよね。でこういうねなんか、同音異義語だったりとかニュアンスとかトーンが似てる言葉を文脈から判断して正しい漢字に変換するっていうのは難しいんだろうなと思うんですよね。音は似てるけど合格と降格ってもう全く逆の意味になっちゃうじゃないですか。でこういうところがね結構AI ではまだ難しいっていうのがよくわかりますね。で滑舌よく喋ってる部分っていうのは AI も正しく聞き取ってくれるのでね、ちょっと今回も AI フレンドリーな放送を目指していこうかと思います。で YouTube は字幕がね、日本語の字幕をちゃんとした文章にしておくと自動翻訳で綺麗な外国語に変換されるので、この機能を使えばね世界中のカンバラファンにアプローチできるんじゃないかとね
期待しております。またこの効果についてはね、今度お話ししたいと思います。さて今日の本題、今日はライブの皇帝イ・スンファンさんの話をしていくんですが、実はね、私このイ・スンファンさんという方をそこまで深くは存じ上げてなくて、でもちろんライブの皇帝、そして公演の神とね、韓国では呼ばれていることは知っていて、曲も何曲か聴いていたんですけど、正直ね、このイ・スンファンさんに、これまで紹介した3人の歌手ほどめちゃくちゃどっぷり使ってたっていうわけではなかったんですね。でそうするとスンファンさんの回だけ語れることが少なくなってしまって、これまで紹介してきたこのお三方の皇帝の方と温度差が出てしまうなということをちょっと心配していたんですよ。でイ・スンファンさんは日本でも単独コンサートを何回かされているんですが、日本デビューっていうのはね、確かしたことがないんですよね。日本のレコード会社から日本向けに CD を出したってことは多分なくて、そうするとそこまで日本での知名度も高くないっていう点もあって、ちょっとねどうしようかなと思ってたんですよ。でこの今月の皇帝シリーズというのは結構前から構想はあってですね、ソン・シギョンさんが日本に進出した2018年ぐらいからこの韓国で皇帝と呼ばれている人をまとめていろいろ紹介したいなっていうのをね、何気に4年ぐらいほんのり温め続けてきたテーマだったんですが、この今回のイ・スンファンさんの回がね、どうなるかっていうのが結構実現できるかどうかのネックだったんですよね。でそこで舞い降りたのがこの2020年放送のドラマ賢い医師生活なんですよ。このドラマがね本当に神ドラマで、もう私も大好きなドラマなんですけど、まずね出演者全員演技がめちゃくちゃ上手なんですね。で主演がね5人の医学部同期の医師たちっていうのが主演なんですけど、その人たちだけじゃなくて、例えば患者家族の役とか、レジデント、その5人の医師の後輩たちの人とか、そういういわゆる脇役的な人たちも演技のクオリティがめちゃくちゃ高いんですよ。であと展開というか内容も従来の韓国ドラマからはちょっと予想できないような展開が多々あってですね、しかもそれがねいい方に転ぶんですよ。なんか私はもう結構20年ぐらい前から韓国ドラマを見ているんで、なんか韓国ドラマ定番の展開みたいなのちょっと予想しながら見ちゃうところがあるんですけど、なんか大抵悪い方に行くみたいななんかね、患者さんとかが出てきたらこの人死んじゃうんだろうなって思った人がなんか助かったりとかするわけですよ、このドラマではね。でそっちに行ったんだみたいな、なんかそういう新鮮な驚きがあってですね、非常に内容も素晴らしいドラマでございます。でこのドラマの監督シン・ウォンホさんという方で、この監督さんはですね大ヒットドラマ応答せよシリーズの監督さんなんですね。でこの賢い医師生活は、医療監修も結構しっかりしてる、ツッコミどころがあるところもあるんですけど、特にね手術室の描写とかすごいしっかりしてはるなと思うんですけれども、この医療を題材にしてね救いの多いドラマを作れるっていうのはこのシン・ウォンホ監督すごいなと思います。大好きです。でそれでまたこの賢い医師生活は OST がね本当に神がかっているんですよ。でこの99年に医学部に入学した同期というのが主人公なので、その人たちが学生時代によく聴いた曲っていうのを、劇中でリメイクして、でご自身たちでバンド演奏されてたりとかもするんですけど、ちょうどそれがね、2000年代初頭ぐらいの韓国の歌謡曲なんですね。でこの賢い医師生活の OST の一曲でスーパージュニアのキュヒョンさんがカバーされているファリョアジ・アンヌン・コベ、華麗ではない告白という曲ですね。これ日本のプレイリストだと Confession is not flashy っていう風に曲名が英語で出てきてるかもしれないんですけど、この曲がねもともとはイ・スンファンさんが1993年に発表された曲なんです。ここでねイ・スンファンさんと賢い私生活がガンとつながるんですよ。
でドラマの中でこの曲を演奏する回に今日のバンドは誰の曲やるのって言ったらイースンファンって答えてる部分の会話があるので、ぜひねドラマの中で確認してみてください。でこの曲はドラマの劇中ではアン・ジョンウォン先生とチャン・ギョール先生のシーンでねよくかかる曲ですよね。ラブラブなシーンでかかる温かい曲なんですね。で私は登場人物の中でもチャン・ギョール先生がねすごい好きですね。チャン・ギョール先生はレジデントの役なんですけど、不器用ながらもひたむきに仕事を頑張るっていう女医さんなんですね。ですごいねお顔もお綺麗なんですよ。で細いのにもうめっちゃ食べるっていう設定でご飯をねもりもり食べてるところも本当に可愛くて大好きなんですね。でこの曲をバンドで演奏するシーンではアン・ジョンウォン先生役のユ・ヨンソクさんがドラムを叩きながらこの曲を熱唱するんですけど、歌がめちゃくちゃ上手なんですね。で歌ってる表情もねとっても幸せそうですごくいいので、この演奏シーンをぜひ見ていただきたいです。でユ・ヨンソクさんも確かミュージカルの経験があるっていうことでもともとね歌は上手なんですよ。で発声もすごいバーンと体が鳴る感じでねダイナミックでとてもいいですよ。で日本でもこの賢い医師生活というドラマはドラマファンの間で人気がある作品なんでね、この曲の話でイー・スンファンさんと賢い医師生活つなげてったら成立するなと思ってこの皇帝シリーズが実現したんですよ。で実はこの華麗ではない告白という曲は応答せよ1994でも OST になってるんです。これはねスンファンさんのバージョンがそのまま使われておりますので、そちらで聞いたことがある方もいらっしゃるかもしれません。で次回のね歌会ではこの曲をカバーしたいと思っております。私はこのシン・ウォンホ監督の OST のチョイスもすごく好きで、賢い医師生活のシーズン1の方でチョ・ジョンソクさんがカバーされてこれも大ヒットしたアロハっていう曲があるんですけど、この曲とあとですね応答せよ1997でソー・イングクさんとチョ・ウンジさんがデュエットカバーされた All for You という曲、この曲ねどちらも元はクールという男女3人組ユニットの大ヒット曲なんですよ。であとですね賢い医師生活のシーズン1の一番最初の回で流れるロンリーナイトっていう曲があるんですけど、これはね先週イー・スンチョルさんの回で紹介したバンドプファルの曲です。でこの時のボーカルはスンチョルさんではないんですけどプファルの曲も使われてるっていうことですね。あとこの番組で何度か話題にしているもう私が敬愛してやまない作曲家のユー・ヒヨル先生という方がいらっしゃって、このユー・ヒヨルさんの音楽プロジェクトトイというプロジェクトの曲も賢い私生活の中でかなり何回も出てきますので、またこのあたりのね OST を解説する回なんかもちょっとやっていこうかなと思っております。さて今日は最後にイ・スンファンさんの基本情報を少し紹介して終わりたいと思います。イ・スンファンさんは1965年生まれの56歳です。シン・スンフンさん、イ・スンチョルさんとほぼ同年代の方ですね。デビューは1989年。この方も1990年代の韓国を代表する歌手のお一人です。でよくねナムウィキっていうページを私は参照してるんですが、このページには活気あふれるコンサートへの情熱から公演の神と呼ばれていると書いてありましたね。でこの皇帝を超えてもはや韓国では神っていうことなんですよ。でただ今回ライブの皇帝ってなぜ紹介したかというと、イ・スンファンさんが2017年に来日公演をされたことがありまして、その時のね日本でのライブタイトルは K-POP ライブの皇帝イ・スンファンライブインジャパンということでね紹介されていたので、イ・スンファンさんもライブの皇帝ということで今日は紹介させていただきました。そんなわけで今日はですねイ・スンファンさんと賢い医師生活の OST のお話でお送りしてまいりました。次回歌会ではこの賢い医師生活の OST になった華麗ではない告白という曲を歌ってお届けいたします。
また概要欄の質問箱からメッセージや質問、リクエストなどぜひ気軽に送ってください。日本語でも韓国語でも大丈夫です。特に7月のリクエスト企画に向けてリクエストを募集しています。また YouTube の方もよろしくお願いします。ではまた次の放送でお会いしましょう。さようなら。OK、今日はちょうどいい長さで撮れた。